今日はですね、人生の道しるべ、これでもう迷わない、苦しまないと題してお伝えしていきます。この動画の結論から言いますと、自分が軽く感じているか重く感じているかが人生の道しるべになります。というのも、自分が重たく感じている時っていうのは、その物事、出来事に対して深刻に捉えている状態です。例えるなら、何か重りを持ってですね、リュックにたくさんの重りを背負って、富士山とかに登山しているような状態ですね。重たいですから、深刻に捉えてますから、なかなかですね、思うように一歩一歩進むことができなくて、進んだとしても非常に心も体も疲労して疲れてしまいます。ですから、なかなか人生がうまくいかない、そんな状態になってしまいます。反対に、軽やかに感じている時っていうのはですね、その重たい荷物を手放している状態、あれもこれも必要だと思っていたものが本当は必要なかったと気づき、そのリュックの荷物をですね、すべて下ろして、軽やかに登山を楽しんでいる状態、一歩一歩ウキウキワクワク楽しんでいる状態、そんな状態になります。ですから、そのバロメーターですね、道しるべとして、自分が今ですね、重たく感じていたら、その人生の流れに抵抗していて、自分が今軽やかに感じていたら、人生の流れに乗っている状態だと思っていただくと、その人生がうまくいく判断基準になってきます。人は基本的にですね、不安とか恐怖をベースに生きています。考えるということは基本的にですね、不安とか恐怖を何とかするために考える傾向がありますからね。ですから放っておくと、人っていうのはどんどんですね、深刻に重たく考えていく生き物になっています。生き物になっています。ですから、まずは意識的というかですね、その状態が本当はですね、おかしいんだと気づくことが大事ですね。例えば、赤ちゃんとかですね、小さい子供っていうのはほぼ深刻さがないですよね。例えば赤ちゃんに関しては、何でも口に入れたりとかですね、何でも食べたりしますよね。それがたとえ自分に害があるものとしても、何でも口に入れたりしますよね。その形で、不安とか恐怖に、それはですね、不安とか恐怖をベースに生きていないからこそできる行動ですね。すべてを信頼し、すべてに好奇心を持って生きているからこそ、ある意味すべてを受け入れているからこそですね、そういった何でも口にしたり、何でも食べたりすることができるんですね。ところが大人は、あれはいけない、これはいけないという判断基準、いわば知識とかですね、常識、思い込みというものを抱えていますので、食べる前から、口に入れる前からですね、あれは口に入れるもんじゃない、あれは食べるもんじゃないと判断してですね、口に入れる赤ちゃんのように何か、何でもですね、口に入れたりとか食べたりすることはないですよね。それはもちろんですね、生きていく上で、必要な機能、大事な機能ではあるんですが、その人生の選択すべてに出してですね、そのように判断している傾向が大人にはあります。やる前からですね、これは自分には無理だ、これは非常識なことだと言ってですね、なかなか行動しなかったり、やらずにですね、過ごしてしまう、ということも多いと思います。ですが、これもですね、物事を重たく深刻に捉えているからこそ、行動できない、チャレンジできないことにもなります。逆に軽やかでいるとですね、手軽にポンと、行動できたりとか、チャレンジもできるようになります。そしてですね、新しいことにチャレンジできる分ですね、人生の幅も広がって、どんどん人生も楽しいものになっていきます。つまりですね、重たく深刻に考えている状態というのは、本来の、自然の流れの状態でなくてですね、抱えてきた思い込み、常識を判断基準にして生きてしまっている、そんな状態だと言えます。ですからですね、そういった判断基準を一旦手放していただいて、自分の中でですね、それが当たり前じゃないんだ、それはある意味おかしいことなんだ、自然の流れに逆らっていることなんだ、自然の流れに抵抗していることなんだと気づいてですね、それを手放していくことが大事になってきます。ですから、それを手放すことでですね、軽やかな状態、実際軽やかな方がですね、自分自身も心地よいですし、
何かうまくいくときっていうのはですね、大体、まあ、軽やかな状態で飛び込んだ方が、行動した方がうまくいきやすい傾向があります。人生ですね、深刻に生きる必要はないですからね、深刻になるほど苦しくなってきて、いろいろ辛い状態になってきます。もちろん迷うこともありますしね。ですから人生は軽やかに、もっと楽しくですね、生きていいものですからね。その上で、もっと気軽に軽くですね、どんどん行動して楽しんでいくことが大事になってくると思います。例えばディズニーランドに行ってですね、深刻に、あれが、ビッグサンダーマウンテンが、から落ちてしまったらどうしようとかですね、ホーンテッドマンションから、落下してしまったらどうしようとかあんまり考えないですよね。それはディズニーランドっていうものを信頼しているから、その環境、その場を信頼しているからですね、その場を楽しもうとしているから、深刻にならずに、気軽に楽しむことができているんだと思います。もちろん多少は、絶叫系とか苦手な方もおられますからね、もちろんそういった人それぞれあるんですが、基準としてですね、楽しもうとか、気軽に気持ち、遊ぶ気持ちでですね、人生を生きていくと、不思議と、うまいこといくケースが多いです。ですから、人生は深刻にならずに、軽やかに、気軽に生きた方が生きやすくなりますし、必要以上に苦しまなくもなります。そして人生がですね、うまく好転していくことにもつながりますからね。もし今何か人生にですね、つまずいていたり、迷っていたり、苦しんでいる方がおられたらですね、自分は今深刻に考えていないか、これは思い込みなんじゃないか、常識なんじゃないか、一旦客観的に考えていただくことでですね、それと距離ができて手放すことにもつながりますからね。そうすることでちょっと緩んでほっと安心するとですね、軽やかな方向に変わっていきますからね。その軽やかな方向だけを見て生きていくと、軽やかな人生を生きていくことができるようになります。特に真面目でですね、優しくて、繊細な方ほどですね、そういった物事を深刻に考えがちですからね。それはもちろん悪いことではないんですがね、それが、どうすぎるとやっぱり自分を苦しめることにもなりますからね。どんどん気楽にですね、軽やかに自分が今重たく感じているのか、自分が今軽やかに感じているのか、それを常にですね、判断基準にしてられて、自分が軽やかに感じる方に進んでいく、自分が意識的に軽やかに感じようとですね、意識していくことが大事になってきます。それが軽やかな人生、楽で楽しい人生につながっていきますからね。それを繰り返す意識すること、軽やかに意識することですね、軽やかさを意識することでですね、それが習慣になり、また人生自体もですね、軽やかな人生になっていきますからね。いいですね、自分が今、重たく感じているのか、軽やかに感じているのか、それを、できる限り問いかけていただいてですね、軽やかな方を意識的に選択していくことで、人生をですね、軽やかな人生を切り開いていくことができますからね。ぜひですね、できる範囲で、軽やかな方を選択して、勇気を出して選択していただければと思います。選択するとですね、人生もどんどんうまくいきまして、それがまた自信になってきますからね。それどんどんですね、自主的に軽やかな方も選択できるようになってきますからね。そして人生もどんどん軽やかなものに変わっていきますからね。いいですね、この動画が少しでもですね、軽やかな人生につながるきっかけになれば幸いです。はい。なお、当院ですね、そういった形で人生を軽やかに生きる方法とかですね、そういった風に人生を苦しまない生き方、というものをですね、お伝えしています。そんな風にですね、それではこちらのですね、人生が変わる LINE メールカウンセリングというメニューもございます。こちらですね、LINE とメールのカウンセリングを通してですね、人生が変わっていく、軽やかな人生を送っていくお伝えをしております。興味のある方はですね、この動画の概要欄の方にリンクを貼っておりますので、ぜひですね、一度チェックをしてみてください。はい。では本日も、動画を最後までご覧いただき、ありがとうございます。ご縁に心より感謝しています。ありがとうございます。